日本のゴルフ界に風穴を開ける、いやもう開けてしまった先鋭的バラエティ番組ゴルフ武勇伝。数々のツアープロたちをバックアップする GMA の代表として長年にわたりプロたちをコーチング、かつ究極の骨太ロックバンドバトルクライのフロントマンを務める岡崎高層が今週もナビゲート。真剣勝負、そしてやや辛口なトークにもご期待ください。ゴルフ武勇伝、今年も開幕、ゴルフ武勇伝恒例武勇伝カップ。今回は2ヶ月にわたる戦い、そしてそのテーマはシニアバーサスレギュラーズ。トッププロたちがペアを組み、誇りと賞金をかけて戦います。第11回武勇伝カップ、2月の舞台はこれまでも様々なビッグゲームの会場となってきた丘陵コース山の原ゴルフクラブ。伝統の戦い武勇伝カップの舞台として、これ以上のコースはありません。はい、ということで、2月、2月っぽいですね、2月っぽいですねということで、武勇伝初めての山の原ゴルフクラブ、はい、ここはあの鶴屋さんをやってたんですね。これはあの鶴屋限定で電気のやつ、鶴屋のコマーシャルみたいな、これ電気、おここ電気、おあら、ね、いいよということで、今月もですね、先月に引き続きチーム戦で、じゃあレギュラーの方からちょっとボール、ゴルフボール2種類の色が入ってますから、はい、それでちょっと引いていただいて。戦いのルールは1月同様、シニアーズ、レギュラーズでそれぞれダブルスのペアリングを決定。2月月間最小ストロークダブルスへの賞金100万円を争います。果たしてレギュラーズのペアリングは、せーので、せーので、なんはい、どうぞ、せーの、はい、おお、えー、えー、高、残念、2連勝、なんで、なんで、2連勝狙いにいったんだ。ああ、そういうことね。じゃあ、あのおじいちゃんチームも、おじいちゃんチーム、チームちゃんチーム、チームちゃんチームも、続いて抽選箱はシニアーズへ。渡辺プロから引いていきます。ただ一人アマチュアとして参加する岡崎コーチとペアを組むのは誰だ。はい、せーの、あれあれ、こっちだ、あれ、プロだな、あれ、こっちだな。シニアーズ渡辺司プロ、今月はジェット尾崎の操縦桿を握る。果たしてうまくテイクオフできるか。シニアーズ室田清プロは岡崎コーチとのダブルス、この表情は勝利への確信か、それとも落胆か。レギュラーズ宮里清プロがタッグを組むのは立山光博プロ、両者のこの表情は一体何を意味するのか全く分かりません。レギュラーズ井上誠プロは宮里優作プロとのペアリング、2人合わせて最も若いチームで優勝を狙う。シニアーズ、レギュラーズの別に関わらず、月間最小ストロークダブルスへの賞金は100万円。またご覧のそれぞれのダブルス戦では月間4ホールのストローク勝負でポイントを設定。シニアーズ、レギュラーズそれぞれのダブルスが獲得する2月合計のポイントで勝敗を決定します。こちらの賞金はなんと300万円、絶対に負けられない。第11回武勇伝カップシニアーズ VS レギュラーズ後半戦、2月の戦い。フラットかつワイド、豪快なショットが楽しめる山の原コースと、戦略的な小里コース、雄大なる36ホールズ。山の原ゴルフクラブへのお問い合わせはご覧のところまで。雪まう中の厳しいスタート、山の原ゴルフクラブの17番、508ヤードのパー5、グリーン手前の池にも注意が必要です。ゴルフ武勇伝を支えるキャディーたちにもご注目。アシスタントは今週もこの2人が担当します。山の原ゴルフクラブで
なんかジェットさんと3日間ぐらい一緒にいるとなんか喋り方がみんな感染してしまうという。あ、俺はウイルスか。だけどここはあのトーナメントも出てくる名物ホールですから、はい、立山は久しくやってないだろうけど誰から行きますかね。じゃあ2月は立山君から行ってもらいましょうか。おおおおおおお、弱い順で、弱い順で、弱い順で、一番下手くそ、弱い順で。じゃあゆうちゃん、お父さんとお母さんどっちに？お母さんにです。あ、そうか。お父さんも似た。全然ダメだった俺。全然ダメだ。失敗しちゃった俺。だからガムさん似たって言うと思ってお父さん似ちゃったんで、いいや。立山プロ、清志プロチーム、立山プロの T ショットです。お願いします。お願いします。あれ、これは最悪だよ。足滑らない？ちょっと怖かったですけど。あ、これやばい。あ、全然やばくないです。全然大丈夫。めっちゃいいとこ。左の方がいいです。いや、ダメでしょ。いや、あっちの方がいいんです。どこ行ってもなんで？お前なんだよ。お父さんとお母さんどっちだ？お父さんも似た。さっき言われた。絶対言わない。キヨシプロのTショットです。お前ら兄弟にやられてもた。俺今頭いっちゃって。このチーム全然ダメじゃん。そうなんだ、あれだよ。左ダメでしょ。いや、じゃあ右打ってください。さっきお嬢ちゃんで行かなかった。いいよ、俺どうぞ。よしよしよし、お願いします。井上プロ、優作プロチーム、井上プロのティーショットです。お願いします。何、よろしくお願いします。お願いします。お前テラ映ったんじゃないの今年。もうやめましょうよ。テラのドライバーじゃんそれ。そうだよ。いいっすか。よいしょ。やっぱりエビ型だなお前な。スバカ、何言っても気にしないでやるもんな。滑らないそんなこと。滑る。さあ、優作プロのティーショットです。およっ、およっ。そうそう。で、よろしく、軽く軽く。よしよしよし。だからお前そんな、お前なバカだねお前そんなの。お願いします。お願いします。尾崎プロ、渡辺プロチーム、尾崎プロのティーショット。あれあれあれ、突っ込まない、誰も見てない。それ今日捨ててこですか。今日捨てます。靴下やめてよ。あら。挟まっちゃって。あら、出身石垣だ。お嬢ちゃん、なんだっけこれ。頭にクラブが挟むにだ。ダメだ、これ埼玉テレビやってくれねえわ。やってくれな。あ、大丈夫、俺レギュラーじゃないから。おー、あ、仕事はするの。仕事はするの。こう見えてね、仕事はできるの。な、そういう大人になりなさいよ。ね、面白すぎる。そういう大人になりなさい。なんとか見たって言わないでね。言わない、そんなこと。お願いします。続いて渡辺プロのティーショットです。お願いします。お願いします。プロの中入ってた。手袋は距離出てるの。おお、バンカーだよ。キック違う。右バンカー。いや、わかんねえ。青いとこ打つの俺だけ。なんだ。青いとこ打っちゃいけないんだねこれゴルフって。室田プロ、岡崎コーチチーム、岡崎コーチのティーショットです。何のコーチなんだか。何のコーチだかわかんねえ。トタのコーチ。ほら腕開けたんだよ。真ん中帰ってきた。いやでも真ん中ですよ。真ん中出た。昨日ジェットさんともうフカヒレ飲みすぎた。フカヒレじゃない、ヒレ飲みすぎた。お願いします。フカヒレばっかり。フカヒレじゃなかった、うん、あ、ヒレ酒だった。あれ、エンヒレ酒だったんだ。エンヒだったんだ。今後ろ叩いてるじゃないの。天才。今バックスイングちょいって言ったもんな。バックスイング低くな。ああ、低く長くこういう時はね。なんだかの説得力ない。いや絶対止まるよ、ね、普通はね。立山清志プロチーム、立山プロのボールを選択しました。井上プロ、優作プロチーム、井上プロのボールを選択しました。立山プロ、清志プロダブルスは共に左ラフへと打ち込んだ。さあ、セカンドショットでは池に注意が必要です。立山清志プロチーム、
立山プロのボールを選択しました。清プロの2打目です。残りは260ヤードクラブは6番アイアンです。ああちょっと右行き過ぎた。清何番って6です。下田中田尾崎プロ渡辺プロ尾崎プロのボールを選択しました。残り285ヤードです。クラブは6番アイアンです。刻みます。はい、渡辺プロの2打目です。はい、ピッチングエッジだと角溝じゃねえ。わあ、橋の右無理だよ。橋の右無理だよ。おー、ナイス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 。室田プロ岡崎コーチチーム室田プロのボールを選択しました。残り250ヤードです。クラブは7番アイアンです。岡崎コーチの2打目です。ドロー打ちやすいってことこれ。ほらオッケー、ドロピシャじゃねえか。なそれ何番アイアンです。あんま飛んでないや。いや行って行って行ってよ。これってナイスゲッ足滑るすごいもんね。ほらほら来たよ来たよ来たよ。井上プロ優作プロチーム残り255ヤード。え、刻むの届かないです。ドライバーで250も飛んでられる。残り255ヤード。クラブは8番アイアンです。8番アイアン、はい、優作プロの2打目です。レイアップします。いい音した。いい音したな。これ池入っちゃえ。あ、池だ。いや完璧です。すごい、いけたね。お、晴れてきた。いけるよ、お願いします。お願いします。室田プロ岡崎コーチ残り146ヤードです。クラブは8番アイアンです。室田プロの3打目です。はい、すいません。はあ、切り返しが早かった。ナイスキック。お、大丈夫だ、バンカー入ってない。ちょっと先っぽに当たったかな。これはね、いつもここで打ってんだけどちょっとここに当たった。その分ちょっとね、左指のちょっと弱み。立山プロ清プロ残り140ヤードクラブは9番アイアンです。立山プロの3打目です。あれなんだおい。ゴーなんだおい。ダウン。おおおお、あ、凍ってんだ。凍ってんなやっぱり。ジェットさん、カチンカチン。何何。室田。尾崎プロ渡辺プロ残り124ヤードです。クラブはピッチングウェッジです。尾崎プロの3打目です。カチンカチンって言ってるじゃないですか。飛んできちゃダメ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 。奥奥。ナイスオン。止まったな。はい、大丈夫です。なんであんな右行ったの。でも足が怖いからか。ピンの奥。え？ピッチングです。でかいんじゃないの？井上プロ、はい、優作プロ残り125ヤードクラブはピッチングです。はい、でかい。井上プロの3打目です。あ、大丈夫。あれうまい。これダメだろ。なんだ右曲がってんだ。あれバンカーだよ。あ、おお、でかい。でかい。フライヤーじゃない。さすがコーチ、分かってた。フライヤーしてる。フライヤーしてます。なんかすごい球だった。尾崎プロと井上プロのアプローチは一旦オンしたもののグリーン奥まで跳ねてしまった。さあ各ダブルスここから4打目となります。立山プロ、グリップが冷たい。清プロチーム、清プロの4打目です。あ、お、ちょっと手渡せすぎちゃったかな。ちょっとこれ拭いてくれ。
本当に雪がくっついてしゃあないな。井上プロ、優作プロチーム、あ、こっちクラブはサンドウェッジです、はい、優作プロの4段目です。うまいねこれ。うまいね優作。入ったよ、入ったよ。ああ、おー、カムサハメンだ。ありがとうございます。ナイスです。違うわ、あれ、まあ、真っ直ぐと思ったんです。尾崎プロ、渡辺プロ渡辺プロのパーパットです。こんなに打っていいのか、おい、こら、あ、スライス、こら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 、あ、スライス、やばい、結構つら、結構スライス、すいません。室田プロ、岡崎コーチ、岡崎コーチのバーディートライです。いやー、これシルバーのスパイク失敗したな。光る。そんなに、お、ちびったぞ。いやいや、行く行く行く。おーしー、よっしゃ、よっしゃ。社長、ナイスコーチ。腕上げたね。立山プロ、清志プロ、立山プロのパーパットです。ダメだ、あんな左行ったらダメだろう。アナザワン。これ入れたらもう一生本当に奴らに負ける。ちょっとスライスする？スライス頼むよ、うさぎちゃんのパター。うさぎちゃんのパターもう半分過ぎたらヨレヨレな。そっち、じゃあ、尾崎プロ、渡辺プロチーム、ちょっとまだ集中してるから先行って、先行って、先行って、あ、はい、尾崎プロのパーパットです。全然集中してねえじゃないか。ふっくらした。あ、危ない危ない危ない。怖いわもう。つらいっすよ、つらい、つらいんだもん。入ったらよ。立山プロ、清志プロチーム、清志プロの、ボギーパットです。ど真ん中だ俺の。ナイス。はい、いや、ああいうの重しがあるやつは体動かなくていいな。体が、あれ重しじゃないな、体、あれ体、あ、室田プロ、岡崎コーチチーム、室田プロのパーパットです。オッケー、よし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 、寒いんだよ、それより狙うとこ間違ってるよな。井上プロ、優作プロチーム、井上プロのパーパットです。いや、右がダメだったね。岡崎コーチのパットは惜しくもバーディーならず。しかし見せ場を作りました。どうも、ゆきんだから、ありがとうございました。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 ということで、メールを、はい、いただいております。40代男性からです。年齢とともに体のムーチャは効かなくなってきていますが、経験値でゴルフは上手くなりました。武勇伝に出演されているプロの方々も40代の方が多いようですが、体力的なピークを超えてもまだまだテクニックの向上を感じてらっしゃいますか、ということです。初めて迎える40代ですから、年齢、その初めて迎える40代ですから、40代の迎え方を日々研究してやっていくしかないですよね。お、はい、でも皆さんはそういうところを通過されてるんですもんね。ね、急に50になったわけじゃないからね。そうですよね。ちゃんと40やったよね。はい、はい、距離はいくつから落ちてきたとか感じたことはまあないですね、二人は。厚賀さんに聞いて、それね、はい、どうですか、自分ぶっちゃけ、はい、道具の進化がね、あるから、はいはい、自分の距離自体って多分ほぼ落ちてないわけです。落ちてないです。で、要するに人との対比ですごく飛ぶ人が、僕よりもうんと飛ぶ人がいっぱいこう、まあ、いるわけじゃないですか。だから要するにそういう飛距離っていうものに関しては差は開いてますよね、うん、若い人たちとどんどん、うんうん、でも自分自身が飛ばなくなっては、それは道具まだ感じてないはないから、
ただコースがねだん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 やっぱりあの僕らシニアですけど長くなってるから、そうすると、短い距離の例えばパー5の3打目とか短いパー4の要するにそのショートアイアンで打てるところでやっぱり僕なんかは勝負するようにはしてますけどね。マゴなんかどうなの距離は？距離はあんまり変わらない、気になんない？気になんないですね。まあ、お二人には聞いても仕方ないですよ、ずっと飛びっぱなしですもん。そう、僕の場合はね、初めて18の時クラブドライバー持って初めて打った時からずっと今まで300ヤード上もなし下もなし、最初のやつは200ヤード飛んで右に100ヤード飛んだけど伸ばしたら300伸ばしたら300、まあそんなもんですよ。ただね、あの40代の人今なんか質問あったけど、はい、技術が40代になってから上がるっていうのはかなり才能あるね。うん、飛距離とかあのなんたら強炭さ筋肉あの球を打ったりする力はねどんどんあの向上するけど、小さいテクニックっつうのはどんどん落ちるね、40過ぎた途端にねカクーンと落ちる。その辺聞いてみようか。そういうもんな、変なミスはするよね、うん、あれって思うようなミスがあって、だからあの質問したいすごいよね。そうそうそう、うん、こっちが質問したいぐらい、まあ、まあでも40代ってまだまだこれからゴルフ人生長いから、うん、まああんまり失敗を怖がらずにたくさんやったらいいですよね。ゴルフする時間を作るっていうことが一番うまくなる秘訣だから、うん、プロはほら毎日やるから、だから怖がるんだね。40ぐらいになったら 怖くなるんだ、いろんなことを思い出してね。そうだから、そのアマチュアの質問者の方はだからあんまり経験も少ないからどんどん今技術伸ばしても伸ばせるからね、うん、そうですプロですね。そうです、立山いい話だったね今の。本当ですね。でもちょうど自分今思い出しましたけど、10年ぐらい前に室田さんに、うん、40過ぎたらカカンって変わる時があるぞって言われた覚えがあります、うん、みんなそうじゃないかね、はい、それをうまくこう自分を騙しながらいい方向にこう持っていく人は続けられるし、それをあんまり神経質に考えちゃってもっと欲張ると逆に落ち込むしね、うん、だいたい40ちょっと過ぎた頃にねゴルファーは多分ちょっと体もすごいね、なるね、なるね、一回ありますね。だからマコなんか俺もあの向きになるのはそのままほっとけって言ったんだけどね、40ちょうど過ぎた時あの必ずみんなが通る道、そう、うん、だからアマチュアの人の方がやっぱりいいです。そういうふうな伸びてるんだからね、まだ 体力的なものもあるけどね、特にね意外とパッティングは、うん、ねあの辺悪いね、うん、かなり変わる、あの思い切りのようなもんが全く薄れるわけです。だからもしかしたら先がもうないんじゃないかと思った時にあのなんと若い時のあの思い切りのいいパターン、俺の例えばあの短いスライスラインのようなやつあの思い切りのいいパターンがねいきなりあれもう外してたらゴルフ人生終わっちゃうと思うような時期なのかな、だからものすごいかしこまっちゃう。そう、うん、でもすぐだよな、戻るよね、すぐ俺たち名人が言ってんだからすぐ戻る、まこちゃんも、うん、まあそんなとこじゃないですかということで、はい、お疲れ様でした。今週はありがとうございました。ありがとうございました。ゴルフ武勇伝はインターネット無料動画ヤオでも配信中、いつでもお楽しみいただけます。番組へのご意見ご感想もお待ちしています。次回はパー4の戦い、寒さにこわばる体、そしていてつく大地にボールは大暴れ、シニアーズとレギュラーズの熱い戦い、次回も冬でカップをお見逃しなく。なんぼバックスイング不足うまいカラー